今回も、トマイチ博士のこのオーセンティックコーチングの、本をですね、まあ、そのまま解説するということではなく、自分自身最近感じること、そして、まあ、事例を通して、その裏側にある理論の本質に迫ってみたいと思います。まあ、皆さんこれ、オーセンティックコーチングの本、買われてるんだと思うんですけども、第1章ですね、コーチングとは何かということで、まあ、いろんな角度から、トマイチ博士がこう、話をしてくれてるんですね。で、気になるところはいくつかあるんですけれども、まあ、ここですね。38ページ。拝金主義で歪んだ世の中を是正するのがコーチング。まあ、ここ自分が結構、こう、刺さったというかですね。少し、こう、考えさせられた、キーワードですので、ここについて、掘り下げてみたいと思います。まあ、自分自身ですね、コーチングを学び実践し、そして友達博士のコーチングを受けながらですね、コンフォートゾーンが定期的に移行して、未だに、このコンフォートゾーンの移行は定期的に起きているわけですけれども、まあ、その根っこにあるところはですね、自分自身の中にはこのブリーフシステム、このブリーフシステム、自分がこうであるというふうに信じている信念ですね、その信念の塊、信念のシステムですけれども、自分がこうであると常識であるというふうに考えたものが一気にこうひっくり返って崩れて180度変わるということが、まあ実はコーチングを学び始めて何度も起きてきてるんですね。これはコーチングをしっかりと学んで実践している方は、すでに経験されている方多いと思うんですけれども、今回お話しするこのテーマで言うと、この拝金主義で歪んだ世の中を是正するのがコーチング。この見出しでですね、自分自身が2009年にルータイスと友達博士に直接出会った後にガラガラっとこう価値観が変わる一つの大きな柱がひっくり返ったところの一つがこの拝金主義というところですね。逆に言うと、このなかなかこうコーチングを学んで実践しても変わらないという方はですね、ここ大きなポイントになると思うので、そういった意味ではいろんな領域で成果を出し続ける、成功し続けるための3つの重要なポイントを一つ一つ説明してみたいと思います。あくまで自分自身が考えるところであり、重要ポイントはもちろんたくさんあるんですけど、あえて今回は3つ、絞り込んでお話をしてみたいと思います。1つ目がまさにこのテーマで言う、この拝金主義ですね。自分がそういうふうに思っていなかったけれども、なんかお金第一主義みたいなのなんか刷り込まれてきてしまってる。我々全員が金融資本主義の中で何かこう、お金に対する価値観が刷り込まれている状態であるというふうに自分自身は、後々でですね、気づきました。アメリカを中心とした金融資本主義が世界中を覆っているような状況だと思うんですけれども、日本ももちろん、その中に組み込まれているというふうに言っていいと思います。その中でもお金第一主義というのは、お金さえあれば全てのことが解決できるというふうにすごく思い込んでしまっている、そういう考え方ですよね。自分自身はそういうところまでは振り切れてはいないと思いつつも、やはり常にお金のことが気になり、常に自分自身の年収をどうやったら上げられるのかということを常に考えてきたサラリーマン生活だったなという、今から思うと振り返るとそういうふうに思えるんですね。もちろんお金で買えない大切なものはあるというふうになんとなく理解はしていたとしても、やはりそうは言ってもお金だよねっていうところに何かお金の洗脳、お金さえあればいろんな課題を解決できるというふうに考えていたということに後から気づかされました。で、逆に言うとお金では決して買えないものが世の中にたくさんあるんだということはなんとなく理解してたけど、本当の意味で理解できてたかというと、やはり今から振り返ってみるとそんなことはなかったなというふうに感じます。で、今は友達博士のもとで、ルーから友達博士からこのコーチングを学び実践することによってどんどん抽象度が上がり、そしてゴールもどんどん変わってきました。で、その結果としてですね、様々なこのお金中心主義的なゴールはどんどん消えていったという事実があるんですね。自分自身コーチングを実践して、そしてつながった成功者と言われるような人、それぞれの領域で大きな成果を上げている人はですね、そういう方は拝金主義とは全く逆な、お金第一主義とは全く逆なところにいるってことにやはり気づくんですね。で、トマベチ博士からコーチングを受けて、トマベチ博士から学ぶことに関して言うと、お金系のことはたくさんあるんですけど、逆に言うとお金に関するスコトマ外す、そういった内容のことを学べば学ぶほど、自分自身がお金第一主義に刷り込まれてたっていう事実に気づかされました。で、それをどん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 解いていくとですね、そのスコトマ外していくことによって、お金では買えない大切なものがたくさん見えてきたんですね。
そして、そういうコンフォートゾーンにいる成功し続けている方々を観察してみると、同じようにお金では決して買えない価値を大切にしているということも気づけるようになりました。まあ認識できるようになったということですね。そういった意味で、今回成功し続けるための大切なポイントの一つ目として、我々は実はいつの間にか金融資本主義のお金第一主義に我々は刷り込まれてきている。そういった感覚にしっかりとフォーカスしてそこを外していくことが必要であるということですよね。まずこれが一つ目。で、二つ目。まあ、これはゴール設定に関わるところですけれども、ゴール設定、現状の外側のウォントゥーであること。そして、人生の各領域に対して、まんべんなくバランス取りとして、たくさんのゴールを設定すること。そして、ゴール設定ではとても重要なんですけれども、抽象度を上げていくことですね。ゴールの抽象度を上げていくこと。ゴールの抽象度を上げていくということはどういうことかといったら、これは繰り返しになるし、すでに学んでいる方はたくさんいると思うんですけど、ゴールの抽象度を上げていくということは、そのゴールが達成した時に、喜ぶ人がたくさんいるということですね。ゴールの抽象度を上げていくことによって、より多くの人が利益を得る、より多くの人が笑顔になるようなゴールを設定していくということ。そうすることによってですね、自分のゴールに対して自分だけじゃなくて応援してくれる人がたくさん出てきたりしますね。そういったゴール、抽象の高いゴールをたくさん設定してみましょうということも、ゴール設定の中で我々は学んできてるし、そうやって伝えてきてるんですけれども、実は、ウォントゥーのゴールを考えましょうというところで、やはり自分中心のゴールを考えてしまいがちなんですね。ここが自分中心主義を外していく、利他的なゴールを考える。ここでポイントなのは、利他的なゴールであったとしても、自分自身もそのゴールが達成した時には、ハッピーになることが重要なんで、自分が苦しい状況でみんなが喜んでる。これは続かないので、みんなが喜んで、そして自分もその中で一緒になって喜んでるということを、しっかりとこう、ゴール設定の中に埋め込むっていうことですね。ゴール設定の中で、自分中心主義から脱却し、利他的なゴールをしっかりと考えて設定していくというところがとても重要なポイントであり、成功し続ける人は必ずこれをやってますっていうことですね。成功し続けている人は必ずこれをやってるというところがポイントになってきます。これが二つ目であり、自己中心主義から脱却していくってこと、抽象度を上げて、ゴールの抽象度を上げていくということが、二つ目になります。三つ目、成功し続けている人が、必ずやってる重要なポイントの三つ目。これはですね、過去思考からの脱却ですね。過去は全く関係ないということで、この瞬間に思い切り未来を激変させることができるというふうに強く確信すること。そういう理論体系であるし、ルータイスが40年以上広げてきたこのコーチング理論、毎年磨きをかけてきたコーチング理論、そして最終的にトマジャカセと出会って、最新の認知科学で、すべてを見直したこのコーチング理論を我々は学ぶことができる最新の理論なんですね。この理論体系の中に過去は全く関係ないという理論がきちんと組み込まれていることを、それをしっかりと再確認してみるということですね。どうしても過去に縛られてしまいますとか、過去の苦しい状況から抜け出せませんというような方は、このコーチング理論を学ぶことによって、過去は全く関係なく未来が思いっきり激変することができる。過去は全く関係ないということをしっかりと理解し、しかもそれを学ぶだけではなく実践するということですね。常に過去のことが気になる。常に過去のことをくよくよ悩んでしまいます。そういう方はですね、ぜひこのコーチング理論をしっかりと学ぶことによって、過去を切り離していっていただきたいんですよね。時間は未来から現在過去に流れるという考え方。そして、現在は一瞬にして過去になるので、現在過去そのものがもう関係ないですね。常に我々は未来に対して、未来に対してゴールを設定し、未来のゴールのことを常に考える。そして未来を変える。そして現実を変えていくということ。だから過去に縛られるとか、過去のことをくよくよ後悔してますっていう、そういうマインドが出てきた瞬間、実はこのコーチングを実践しているとは言えないということは、ここをしっかりと理解することですね。逆になかなか変われません。何をやっても変われませんという方は、少なくともこの3つの呪縛に縛られている可能性があるので、しっかりとここを押さえていただきたいと思います。1つ目、お金第一主義、背金主義に陥っていないか。2つ目、自己中心的な考え方になっていないかどうか。で、三つ目、過去思考になっていないか。自分自身が過去に縛られている状態、放置していないか。ここの三つのポイントをしっかりと確認してみていただきたいと思います。今回はですね、この友達博士のこのオーセンティックコーチの中の第一章、コーチングとは何か。
その中にある一つの見出しとして、拝金主義で歪んだ世の中を是正するのがコーチングという、この見出しからですね、少し話を、展開してみました。ぜひ、オーセンティックコーチングの本をしっかりと繰り返し読みながらですね、今日の話も確認してみていただければと思います。今回は以上です。ワクワク様でした。